まかれたものは必ず収穫される。不正をまく者は災いを収穫する。箴言22章8節。シャローム、愛するイエス・キリストの友よ。今日の聖書の読みは、まかれたものと収穫の法則を証明する出来事を記録しています。ハマンという国の高官は、ユダヤ人のモルデカイを非常に憎んでいました。エステル記3章5節。彼はモルデカイを吊るすための柱を立て、王に対して王に仕えた者を称える儀式を行うよう提案しました。エステル記3章7節から9節。ハマンは自分がその栄誉を授けられると思っていました。しかし、実際には逆のことが起こりました。王はモルデカイに栄誉を与えました。エステル記3章10節。ハマンが立てた柱は、最終的に彼自身を吊るすために使われることになりました。エステル記7章10節。まくことと収穫することは相互に関連しています。モルデカイについての証を続ける前に、バハテラ・ラジャワリヌ・サンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、家族の美しい年齢、決死やバハテラ歌詞の賛美を伴奏していただき、次の賛美を捧げます。王、私のイエスよ、あなたは平和の王、あなたはこの世に降りて人を救うために王。私のイエスよ、あなたは愛に満ちた神、あなたはあなたの命を与え、私の罪をあがなうために、あなたは私が称える父、あなたは私が礼拝する父、あなたに栄光が至高の場所に、あなたに栄光が至高の場所に。農業の世界だけでなく、日常生活においてもそうです。良い稲の種を植えると、通常は良い稲を収穫します。善をまけば、時が来れば善を収穫することになります。逆に、悪をまけば、やはり時が来れば悪を収穫することになります。今朝、私は実際の話を読みました。ある父親が息子を谷に連れて行きました。おい、何か叫んでみてごらん、と言いました。何のために、パパと息子が尋ねました。試しにやってみてと父親は言いました。息子は従い、谷の端に向かいました。やーと叫びました。しばらく静かでしたが、すぐに谷の方から、やー、やー、やー、という声が響いてきました。その後も彼が叫ぶ言葉はすべて同じように返ってきました。父親は教えたかった教訓を明かしました。おい、これが私たちの人生だ。私たちが蒔いたものが、私たちが収穫するものだと言いました。イエスが私たちに教えた法則は愛の法則です。イエスが言ったように愛をまこう。そうすれば、私たちは彼の永遠の救いを収穫することを信じましょう。アーメン。今日のインスピレーション。ブーメランのような人生、私たちが投げたものが、また戻ってくる。15アップグレード。Engkaulah Raja Damai, Kau turun ke dunia, selamatkan manusia. Oh Yesusku, Kau Tuhan penuh kasih, Kau berikan hidup
untukmu.